初めて出すからね。すごい天気と。いくらぐらいなの？これ安いよね。3000円ぐらいしかしないんだよ。あ、そんなもんなの？うん。なんだそれ。何それ。だからロステル落ちないように。お、そんなのついてんの？いや、ついてないの向こうのやつは。ついてねえよ。マジで。あまりにもすごすぎてさ。色が良くて。あとその長持ち度がすごいから。すごいよね。煙も出ないしさ。みんな知らないってそんなこと。知らないやってない人は。うん。ちょっと感動レベルですぎる。なんかみんなこれ持ってたね。あ、基本みたいな感じだったね。そう、基本だね。よく見てきたね。優れもんだね。見てきたの、横ぶりそれ動画を。なんで知ってんの？みんな持ってっから、さすがにわかる。台風全然来ないじゃん。映った。なんで火焚いてんのなんて。無駄に火焚いてるじゃん。無駄に火焚いてるとか言ってない。火を見てんでしょうよ。何やってんだよ、しまず。そうそうそう。完全に侮辱だよ。でもここはいいね。いいでしょ。楽しいでいいな、雰囲気が。これはすごい。なんか家族連れにはいいね。そうだね、最高じゃないか。そういうね、お金もかかんないしね。そう、怖いけどね。ゴミ袋どこ行っちゃった？いい？なんか毛買ったよ。ほら。赤いの後で取るよ。そんな会社あんのかって話。つくかどうかは分かんない。そういうことやるやつ用。パン焼いてます。炙ってくの美味しそうだよね。